はい、お願いいたします。はい、岩佐弘樹と申します。私はですね、あの宮城県の山本町というところでいちご作りをしています。で、もともとはですね、私はいちご農家なんですけど、今ね、もともとはですね、20代前半に、IT とかインターネットのお仕事で起業をしたんですね。で、その IT の仕事を10年やって、10年経った頃に私の故郷が、東日本大震災っていう大震災 の、 あの大きな被害を受けて、でそれでですね、こう、まあ、故郷に戻って、そのやられちゃった壊滅した故郷を復活させようということで、いちご作りをスタートしたというのが、私がいちご作りをスタートしたきっかけです。で、やってることとしては、アグリテックという領域でどうやったら美味しいいちごをたくさん安定的に作れるかという研究開発をする。で、その研究開発を技術を用いていちごを生産する、あるいはいちごを作りたい生産者をこうたくさん支援して、いちご農家をこうたくさんこう独立してもらう。で、我々もいちごを作っていい品質のいちごを磨きいちごっていう、こうブランドいちごとして、売っていくという事業ですね。あとはいちごだけじゃなくて、いちごのお酒やお菓子、あるいはコスメ、ジュース、あらゆるものをこう加工品として作って売っている。そして店舗も経営していて、いちびこというスイーツブランドを経営していて、例えば、店舗たくさんの店舗を経営していたりだとか、あるいは、スイーツのこう D2C ですね、オンラインショップを経営したりとか、まあ、とにかくこういちごだけをやっている社長というのは簡単に自己紹介ですね。グロービス時代の、うん、おつながりで今回、うん、EMC の教員として、その一緒にやろう、ジョインしようっていう形になったっていうのは、お聞きしたことがあるんですけれども、いや、そうか、そこちょっとだけお願いします。はい、まずね、 EMC に入ったきっかけは、学部長である伊藤陽一さんとはもう10年以上来の付き合いなんですね。で、その時に、私、伊藤さんと同じそのグロービスっていう学校で慶応の大学院ですね、を学んでいたっていうことがあってですね、で、その時に一緒にこの東北の震災復興にこう取り組んだっていう、そういった、非常に私にとってこうお世話になった方であり、こう、友人であり、そういった方ですね。陽一さんがね、こう新しい挑戦を始めようっていう、ね、そういったことをね、聞いた時にね、で、その、ここはもうチャレンジする大学だし、こうチャレンジする人を作りたいと。で、ひろきちゃんっていうのをやってることはね、まさにそのままこう学生がロールモデルとして学ばせてもらいたいっていうことをね、陽一さんにこう声かけられて、よし、これやろうということで、この大学にの教員として、仕事をすることになったということですね。じゃあ続きまして、プロジェクトという授業を担当されていると思うんですけれども、そのプロジェクトの授業っていうのは、その受験生とか保護者の方に向けてどんな授業なのかを簡単に説明していただいてもよろしいでしょうか。まずですね、プロジェクトという授業、私が担当している授業ですけども、皆さんその大学の中の科目としていろんなことを学ぶわけですね。で、それぞれ皆さんがこうチャレンジして育っていくわけですけども、このプロジェクトのクラスでは実践するということ、これをね、やるんですね。つまり学びを生かして実践を実際にするクラスなんですよ。まあ人によっては会社を作る人もいるかもしれない、あるいは人によっては何かこう、団体やサークルを立ち上げてイベントをするかもしれない、人によってはそうだね、例えばいろいろなこうプロジェクトをそれぞれが実際にやってみるということをクラスの中でやるという、まさにこう実践のクラスがプロジェクト基礎のクラスですね。1年間やっぱ EMC を走ってきて、今現在どういう心境でございますか？そうですね、まずね、やっぱりこう人間のポテンシャルというものを、ね、私はもう1回ね、こう再確認できた。なぜなら4月に入学してくれたこう Day 1 の EMC の皆さん、そしてこの間ね、こう卒業する最後のクラスの時のスピーチ、皆さん、その差分ですよ。もう同じ1年生というか20歳前後の同じ人だとは思えないですよ。それぐらい1年の進化がすごかったね。なので1年を通じて思ったことっていうのは、きちっと学び、そして実践の訓練を繰り返すことで、ここまで人っていうのは進化できるんだなと、皆さんのこうポテンシャルに感動したと
いうのが去年1年やった感想ですね。今年はこういうのを頑張りたいとか、抱負とか期待とか、そういうのを含めて今の感想と気持ちありますか？とにかくね、2期生にはね、もう1期生以上にチャレンジをしてほしいんだね。で、いろんなことを皆さん挑戦すると思うけど、こうチャレンジを成功させる唯一の方法っていうのはね、まあ、1つだけあって、これね、チャレンジを繰り返すしかないんですよ。っていう意味ではもう失敗してもいいから、ね、どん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 チャレンジを繰り返す。バッターボックスに立ち続けない人は、うまくいくことは決してないわけだから、皆さんがチャレンジすることがもうなんていうのね、こう普通にできるように、よしこのチャレンジしようと思ったら、もう素直にそっとね、こう飛び立てるような皆さんがそういう風になれるように、私たちはこう応援をする、そういうね、あの1年にしたいですね。まあ、僕らやるのは皆さんですよ。我々はそれを後押ししてサポートして共に歩んでいく、まあ、そういった役割をね、あのできたらいいなというふうに思ってます。ありがとうございます。最後に岩佐さんが感じる EMC の魅力とかアピールポイントを教えていただきたいんですけれども、ありますでしょうか？ EMC の魅力っていうのは、まあ多くの大学や学部というのは、まあこう課題をね、こう、まあ、誰かが教えるっていうことをね、こう一生懸命やる、どういうふうにこうなことを教えたらね、この人たちはどうだろうってことで、こうプログラムを作っていくんだけど、我々はそうじゃないですよ。皆さんと教員が一緒にね、何をするかで、教員も EMC の皆さんもお互いにどういうふうに成長するか。だからね、我々教員は皆さんに教育を与えようとか教えようと思ってる人はおそらく全くいないですよ。知っていることを多少シェアしながら、皆さんとこう共に歩んでいくことで、教員も皆さんも成長するっていうことですよ。これがね、EMC の他の学部、他の大学や学部にはない一番の、私は特徴だと思っています。